はい、大変でーす。はい、昨日から、まあ、この動画初めて見てる人は昨日って言っても分かんないけど、トミックスの特別のトワイライトエクスプレスをつなげちゃってあるんで、まあ面白半分で、これをやってみた。先頭が加藤の63の1字型で、2両目が加藤の、はい、63の3字型で、3両目が本物、はい、後期型 GRCO62 って感じですね。1字型と3字型にしたっていうのは、トミックスで普通に出したのが2字型だったから、まあ、後からトミックスも1字型3字型って出してたと思うけど、まあ、なんせトミックスの63は、もうあれは薄い糸に廃止のお祭りの時ぐらいだったから、もうかれこれ25年ぐらい経ってるのかな、うん、30年近くなってるのかな、うん、あの頃トミックスの、まあ、2両セットで1万5000円ぐらいだったのかな、それでも、うん、あれいっぱい買ったっけな、まあ、あれトミックスは片方がモーター入ってないけど、これは加藤は1両1両モーターが入ってる、うん、まあ、63が発売される前はね、まあ、N ゲージのプレイモデルってプレイモデルだと思ったけどな、うん、あの本で、まあ、レイアウトでね、63の仮に64の10連をつないで遊んでる人がいたっけね、うん、まあ、そんな思い出があります。まあ、このトワイライトが薄い峠に通過対応していたかどうかは、タイでは分かりませんけど、はい、こんな感じで、まあ本当に模型の世界で遊べるっていうのは楽しいことだよね。まあツッコミも入ると思うけどね。はい、ありがとうございました。